はい、お世話になっております。はいはい、あ、はい、かしこまりました。はい、この土日で作業して、はい、月曜の朝8時ぐらいには資料をお送りしますので、はい、よろしくお願いいたします。はい、お手数おかけします。よろしくお願いいたします。失礼いたします。砂遊びみたいな、やめしょ、その手で集めるみたいな。来年は頑張るぞ。いえ、まだ今年結構ありますよ。来年は頑張りましょう。甲子園じゃないから、今年まだ結構あるから。来年は頑張りましょう。その甲子園の砂みたいにゲロを集めるのだけやめて。いえ、いい、その何なのそれ、音だけ鳴ってるこの状況、何なの。いい、それなんかここはなんかそのニューヨークの地下鉄っぽくていいのよ。みんなで歌う感じとかするから、こっから。ヘイヘイヘイ、時には起こせよムーブメン。いい曲ですよね。がっかりさせない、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 がっかりさせない。なんでこんな明るい歌からお前うつ入っちゃうの。クライアントをがっかりさせない、がっかりさせない。やめてって。がっかりさせない、がっかりさせない。他の歌に。クリスマスライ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 ク
答える結果で答える。ブラック企業の結果で答える。朝のなんか朝礼でやるやつみたいな。結果で答える。絶対に結果で答える。結果で答えるんだ。結果で答えるんだ。数字で示すんだ。絶対でいいって。社内成績上げるんだって。いい、ブラック企業 の朝礼みたいな。社内成績で答えるんだって。汚いっすよ、そのゲロめっちゃ踏んでるし。社内の成績で答えるぞ。危ない、その言ってやるぜ。怖いですって。言ってやるぜ。使わないで電車を。行くぜ。なんだよ。あ、なんか騒がれてたの聞いたんで。大丈夫？バカにしてんだろ。いや、そんなことないです。お前もそっち側の人間だろ。大丈夫ですか？お前もそっち側の人間か？立てますか？ちょっと話聞きますよ。バカにしてんだろ。立てますか？どうせ人の話聞いてバカにしてんだ、お前も。いや、そんなことないです。ちょっとじゃあ、ちょっと立てますか？どいつもこいつも、こいつは笑ってた。いや、それは笑うでしょ。私のことを見て笑ってた、こいつは。それは笑いますよ。こいつは笑ってた。じゃあちょっとあっちで話聞きましょう。バカにしてんだろ。いや、そんな。お前はバカにしてんだろ。いや、そんなことないです。あっちでじゃあ。なんでこんなやつに話しかけんだよ。なあ。そうっすよね。お前はバカにしてたもんな。皆さんなんかね、皆さん見てるんで、向こう一回行きますか？見せ物ですよ。私は見せ物ですよね。まあ、さっきまでの感じだとね。私は見せ物ですよ。電車こんな寝てる人はそれは見せ物ですよ。そうでしょ？そうだと思いますよ。お前も負け組だよ。大丈夫だよ。俺関係ないですよ。お前も負け組。俺関係ないんで。私たちは、せーの、歯車。言わないです、歯車って。ねえ、お兄さん。はい、一回あっちで話聞きましょう。なんでこんな真摯に向き合ってんの、こいつ。知らないです、なんか変な人じゃないですか。お前は負け組。いや、俺負け組じゃない。せーの、歯車。言わないです、その、コール&レスポンスで。どうしたんですか？わかんない、なんかずっと入ってきてるような感じ。一回じゃあ向こう行きますか？なんでそんな寄り添ってくんの？優しくしないでよ。優しくされたら内調逮捕ですな。優しくしないでよ。人の心は生きてたんだ。いや、なんかいろいろ大変そうな感じは。優しくしないでよ。聞いてたんだ。君も歯車？優しくしないでよ。大丈夫ですか？優しい歯車？こいつはガタガタの歯車。いいよ、その負け組。俺をなじらなくていい、そう、いいし、いい。せーの、歯車。全然出てください、全然出てください。知り合いですか？全然知らないです、こいつ。あちらで一回話聞きましょうか。え？行くか。全然、はい。次の駅で一回降りましょうか。だよ。若いっていいな。